ターズがこの館に侵入してきたか。と、なるとそろそろ私の出番か。え？前回、緊急時とはいえ、勝手に人の家に入り、美術品などを壊したり、拾ったりしたりと、警察としても過剰な捜査があったことを深くお詫び申し上げます。今回からは、その反省を生かし、館内での破壊行動及び不法な取得物の使用は、上司であるウィスカーの責任ということにしたいと思います。バリーもそうだけどさ、勝手にいなくなりやがってさ、こんなさ、か弱い乙女を残してさ、それさ、仕方ないでしょ。はい、というわけで、バイオハザード2回目、続きやっていきましょう。前回なんかさ、ホールからさ、なんか、石像を落としたよね。その石像の中に何か入ってると思うんだけど、それをね、調べてみましょうか。石像、確かさ、この上からさ、落としたよね。どこに落ちたんだろう。あれ？ないぞ。え、どこ？どこに落ちた？絶対落としたよね。この辺のさ、どっかにさ、落とせる石像があってさ、どっから落とした？あれ？あ、違う。あ、違う。よしよし、ここか。ここにあった気がすんだけど、あれ？あれ？どこだっけ？こっち？え？あれ？一周してない？これ。一周した気がする。一周してんじゃん。バカ野郎。こっち？あれ、こっち行き止まりじゃん。あれ？どこに落としたっけ？あれあれ？どこだっけな。この辺にあったと思うんだけど、あれ？あ、なんか、こっちか？あれ？なんか、あった、あれ？いけないじゃん。あ、これ、後から開くかな。ここ？ここが、鍵かってのか。剣の紋章ね。これ、元に戻っ、お前これ、いいんじゃねえよ、お前ほら勝て勝てない。ずらしてさ、ちょっとさ、死んだことを確認したいんだけど。あ、やっぱり、やっぱり、やっぱり生きてる。この野郎。よし。ふざけんな。この時計なんか意味あるかな？ん？二人が差し違えるとき、運命は開く。意味がわからん。やっぱ2階に行きます。ごめんね、うろうろして。ゾンビもびっくりだよ。またこいつ来やがった。こいつ何回ここに来てんねん。あ、そうそう、分かった。思い出した。ここから出て、それで像があって落としたんだよね。ってことは、このホールの下だよね。これ、この下だよね。この、どっかに降りれるとこがあるの？ん？これさ、下食堂じゃね？食堂だよね？あれ？あ、これ出口か。え？あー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 うっぜー。射抜いた。あ？いけんじゃん、お前。よいしょ。この野郎。この食堂のどこかに落としたんだね。どこだ？あった！あ、やっとあった。なんだ？これ以上は持てません。お前だからさ、アイテムボックスこれ？あ、違うわ。アイテムボックスどこだ？アイテムボックスない？これ？違う。しょうがない。グリーンハーブを使うか。使った。
で、これ取ろう。なんだこれ。青い宝石を取りますか。はい。青い宝石。使うとこあるか。あ、ハーブがある。やった。これ以上持てません。またかい。そういえばそうだったわ。ここは？これいけそうじゃない？あ、いた。おお、これは多分新しいでしょ。なんかいる？あ、撃っちゃった。また撃っちゃった。え？縦に文字が刻まれている。死は全ての始まり。そうですか。これ、縦ってことはさ、待て。この縦使えないかな？使う。今は使う必要がない。めっちゃなんか煽られてんな。あれ？上がれるぞ。雲の巣がいっぱいある。ん？なにこれ？なにこれ？え？なにこれ？なにトゲがある。絶対来るぞこれ。なんかね、あのレールなどあんもん。これ。待て待て。ん？なにこれ？なんか光ってる。これを取るとさ、来るんじゃないか。言えない子はしかしない。取ってみよう。紋章を奪う者には死の喜びを。どう見ても死ねと。取ってみようか。これ以上持てません。どうすりゃいいこれ。せっかく来たから、グリーンハーブ使っちゃおう。どうせイージーだ。取りますか。はい。絶対来れる。これ、横に逃げればいい。横に。横に逃げる。ああ、ちょっとああ、待って、ああ、待て待て、クリがある、待て待て、待て、アイテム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 、クリクリクリ、使う。え、あ、止まった。これ、横がこうなるとは思わなかったわ。これどうすればいいんだろう。また無駄にハーブを使ってしまったの。あ、分かったぞこれ。多分さ、この鍵の鍵の近いものを持ってくるんだよ。これ重さとかさ、同じやつを持ってきて、あれそこにもう一回はめ直すんですよ、きっと。これはそうでしょ。ウエスカーもいないし、バリーもいないしさ、あいつはどっかでさ、遊んでんじゃないですか。トランプでもしてんじゃないですか。ジルのやつ今頃焦ってんだろうなとかさ、言ってんじゃないですかね。またこれ元に持ってるし。誰だよこれ戻したの。やめろよ。この下とかなんかさ、調べてさ、ないわ。あ、横に通路があったのか。これは新しいか。え？なんか言ってますけど。扉の奥に何かいるんだろうか。そらいるだろう。絶対いるもん、これ。ん？扉の左右に八角形のくぼみが二つある。八角形のくぼみ？ちょっと待って。八角形のくぼみってことは、これじゃない？青い宝石使う。今は使う必要がない。くっそー。ここじゃないんか。上がった。上がった。ん？ここはどこだ？あ？あ、そういうことか。一周した。そんなん？ん？これ扉だったの？何ここ？あ、なんか新しい。え？なんかこれ怖っ。外？え？外っぽくない？なんかない。マガジンとか落ちてないですか？朽ちた墓だ。碑文の名も刻まれていない。ここ？反対側から鍵かかっている。なんか落ちてる。ねえ。
すごい光ってるけど欲しいんだけどねえどうなってるの。ここはじゃダメか。じゃあ戻っていいの。戻ってさ、こっちこっちえ、こっちどっちだよ。これ何もないかな。なんかある。箱？これ以上持てません。またかもう、これショットガンの弾でしょ。ってことはショットガンの出番がもう来たのか。アイテムボックスが欲しい。なんか怖っ。このアングル。何これ。これ嫌じゃない？天使の絵が彫られた墓がある。矢印の部分にくぼみがある。これさ、これ使えるんじゃない？黄金の矢。これじゃない？使う。お、ん？このままではくぼみにはまらない。あ、なるほど。どうやの？これ。調べる。矢印の部分が取れそうだ。おー。取った。調べる。矢印の部分がピリドット絵できている。お、あー、なるほど。じゃあ、はめてみようか。アイテム。矢印。使う。おー。なんだここは。どういう家だよ。よし、入るぞ。なんか、音がする。何の音？なんか歯車がある。なんかな。なんか落ちないかな。なんかいった。目、鼻、口に開いたの、開いた石像がある。これ例えばさ、これさ、宝石とか。今は使う必要はない。はい。すいませんでした。ここ？あ、いっぱいあるのか。目に穴の開いた石像がある。ん？待て。ここは目、鼻、口。じゃあこっちは？口に穴の開いた石像。これは？ん？これは？鼻に穴の開いた石像。え？まだなんだこれ。無理なんかあるぞ。なんだこれは。ん？ん？石碑のくぼみに本が挟まってる。取ります。え、取ったよ。え、何がよ。え？呪いの書。その手の本もうやだ。え？これだけ？使うものがないんだけど。呪いの書取っただけだよ。え？他になんかないの？鍵かかってる。剣の紋章。剣の紋章多すぎだよ。あたし綺麗？2回目。何の音これ。ん？ここって来たっけ。あ、なんか、あ？あ？なんかいるぞ。え？何の音？ねえ、何の音？え？なんかいた今。いの何もいないけど。ほら、なんか騒いでるよ。何がいるの。特にいないけど。こういうのえなんだよ、うるせえな。ギャギャうるせえんだよ。待って、そういえばさ、こっちにも盾がいたいね。これ、こいつ。
刻まれている。死こそ全て。知らねえよ、お前のポエムに付き合ってる暇ねえんだよ。こっちは家帰って風呂入りたいんだ。もうこの宝石調べる、拡大拡大回しても何もない、何もないです。何もないです。本本本見え、本調べる、拡大、んネクストワールド、え、そういう意味なの、呪いの書って。あ、あ、取りますか、はい、やった、あ、やった、館の鍵、あ、なるほど、んあれだよ、え、呪いの書、誰かに当てたメッセージが記されている。四つの仮面、すなわち、口なき仮面、鼻なき仮面、目なき仮面、三つすべてなき仮面。うん、あったね。すべての仮面が揃うとき、災いは再び蘇る。いや、蘇らなくていいですけど。で、これでしょ？館の鍵。多分さ、これをさ、置くと思うんだよね。え、形違くない？でも。そんなことない。形が違うぞ。待って待って待って。調べる。寝方の鍵。拡大。拡大。あ、剣の紋章じゃん。ここじゃないわ。あ、これやっと剣の紋章見つけたんだ。ここじゃないじゃないですか。ごめん。あ、やっこれで金の紋章の扉が開けれるぞ。ってことはさっきの場所もあれじゃん、開けれるじゃん、あの行き止まりの場所。さっきまでさ、あんなさ、金の紋章、金の紋章、うぜえうぜえとかさ言ったのにさ、全く見つからない。あ、ここ、こうだったか。で、館の鍵を使った、はい、やった、やった、新しいとこ入れた。なんかいる？あら、あ、ちょっとだ。え、なんだこれ。キーピックを使った。え？え？何？ここはどこ？また外か。あ、ハーブがある。ハーブがあるけど。取らない。なんか虫がいない、あ、虫いたわ。ん、ここはなんだ、ん、ん、ここはなんだ、よいしょ、こっちは、こっち反対側はないよね、反対側はなし。うん。で、こっち行くしかないんだね。鍵があったりとか。鍵を開けた。あ？鍵開けたよ。なんかいる？あ、ホールか。あー、なるほど。これ繋がったのか。なんだよ。え？じゃあ待って。あの、他に剣の開け場所ないかな。コモだ、よし、どんどん開けていこう。頼むからアイテムボックスが欲しい。なんだこれ、なんだこれ、壊れた骨董品以外身につくものはない。そうですか、これは役に立つものない。ん、ここ鍵かかっている。鎧か、鎧の鍵が必要か。何これ、拷問部屋。鍵かかっている、鎧か。木でできた台座、台紙取りますか、はい。え、
何これ、これも調べるべきだな。調べる、開くんじゃないこれ。開いたわ。え、白紙だけど中には何も書かれていない。紙が貼り付けられている。え、紙取れないのこれあのドライバーが必要とかそういう感じ。拡大、いや何もないな何もないけど、ん、ここもか、あ、ここ入れる。光ってるぞ。これ以上持てません出ました。待て待て待て、ハーブもないしさ、使えるもんないけど、これ以上持てません。やばいおさ待って、銃撃つ、もう銃あと一発撃てばさ、リロードだよね撃っちゃいました。オッケー。犬笛犬笛ってなんだ。捨てられたメモ、今日スペンサー卿に呼ばれて、あるものを誰にもわからないところに隠せと言われた。いろいろ考えた結果、僕はあるアイデアを思いついた。それはあの凶暴な飼い犬に守らせればどうだろうということだ。あの犬はいつもお気に入りの大食堂2階の西テラスにいるし、あそこで君を持つ犬笛を使えばいつでも呼び出せるじゃないか。そこで君にお願いがある。あの犬は君だけに懐いている。どうか君の手であの犬に首輪をつけてもらえないだろうか。この首輪にはスペンサー卿から渡されたあるものが隠してある。君は信用できるやつだから君に頼みたい。このお礼は必ずさせてもらう。君が前に欲しがっていた例のものがつてで手に入りそうなんだ。それにどうだろうか。すまないがよろしく頼む。ジョン・トールマン。誰だよ待って待って、これさ、あの食堂を出てからさ、ほらあのジェイさん、さっきからさ、うるせえとかさ、行った場所があったじゃないですか。あそこで使うんじゃないの、もしかして。これも欲しいんだけどな、ライターでしょ、これ。ライター欲しいなぁ。取れないんだよなぁ。取れないんですよ。おい、行けた。どうして行ってみようか。あ、でもボックス欲しいなぁ。何回って、あびっくりした。お前、ヘッドショット食らわした。ここは鍵かかっている。鎧の紋章。なんか言ってる。待て待て待て。あ、まだいた。お前。これ、お前生きてるだろ知ってんぞ。ほう、経験が来たか。これ死んだ。でもそうするとさ、今度さ、マガジンが心配になってくるよね。あ、カーブがあるけど取れないと。はい知っております。あ、これアイケルボックスっぽくない？これアイケル部屋っぽくない？やったー、アイケル部屋だついに見つけた。よかったー。え、これでさ、とりあえずさ、あのナイフいらないでしょ。ナイフしまう。あ、なんかハンドガン、マガジンがある。やったゴチになります。え、なにこれ、なにこれ。携帯用燃料ボトルといいますか。はい。あ、あ、待て。これ、ライター降りでしょ、多分。となると、もう一回開けさせて。もう一回開けてさ、
これをしまうでしょ。しまいましてからにまだある。死体処理に関する注意、あの化け物どもに関する真実が分かった。奴らは死体になっても復活するのだ。ただ対処方法がないわけではない。奴らを復活させる方法は2つある。1、死体を燃やす。2、頭部の破壊。生きる意志のある者のためにこの洋館の1階にオイルを用意しておいた。それぞれで必要な分だけ持って行って生き残る道具として使ってほしい。追伸、着火する道具くらいは自分たちに何とかしてくれ。イグジット。あ、なるほどね。あれはライターオイルじゃなくて、あのゾンビを燃やす用のやつか。なるほど。灯油はまだ十分に残って、灯油まだあのライターを取り行こう。あった、ライターを取りますか。はい、やっとライター取れた。セーブしよう。よしよし。あ今回も散々迷わせていただきました。でもね、やっとあの剣の紋章のね、鍵を使って開ける場所が増えましたのでね、探索場所もまた行けるところが増えたと思います。はい、じゃあそれではこんなところで今回は終わりたいと思います。もしよかったら高評価ボタン、チャンネル登録ぜひともよろしくお願いいたします。それでは皆様ご視聴ありがとうございました。